ちっこいカメラじゃダメですよ。でっかいカメラとでっかいフラッシュじゃないと。相手気持ちよくさせるにはまずそこから。でかいカメラとフラッシュね。ああ、うまい焼肉屋見つけたんですよ。おごりますよ今度。じゃあ。井口さん、もちもちはブス撮りばかりやってないで。エロジャフィどうすか。いえ。はい、いいっすよ。本当にやめちゃうんですか。助かってんだけどな。井口さんぐらい丁寧で安いとこ他にないから。じゃあ急ですけど、例のやつ明日までに。はい、心の健康センター電話相談室です。もしもし。もしもし。もしもし。いや、ちょっと死のうかと思ってまして。そういったことで、学校に来たくないっていうことから、心の底からやりたいことを見つけたら、あと一息じゃないですか。うん。うん。はい。うん。うん。からできないんですよ。はい。人目なんか気にしないで、逆に見せつけてあげればいいじゃないですか。自分の心の底に眠ってた大切な願いじゃないですか。誰にも止められませんよ。はい。何か。辰巳凛子さんはいらっしゃいますか。どういったご用件でしょうか。ご本人に直接言いたいんです。私が辰巳ですが。はじめすごい顔してるからてっきり苦情と思いましたよ。いや、実は私もあの子には強く言い過ぎちゃったから、あ、まずかったかなって思ってたの。しばらく電話来なくなっちゃってたし。でもよかった。セーフ、マジで。ただいま。うわ、びっくりした。あれ早いよね。いつも通りだと思って残業入れてきちゃった。うん、いいのいいの。
食べたの？自分の分だけ買ってきちゃったよ。いいのいいの、食べた食べた。ああ、私やるよ。そんなに汚かった？いや、いいんだよ、好きでやってんだから。ねえ、うん、犬とか飼いたいな、大きいの。うん、じゃあちっちゃいウサギでもいいや。あれでかくなるんだよでっかいったって知れてるでしょ。どうしたの急に。うん、凛子さん。あ、またなんか文句がある時の言い方。読んでる本以外は本棚にしまいましょうね。何？どっから？あなたのおかげでやっぱり頑張ってみようって気になりました。最初の電話でいきなり死にたいなんつって申し訳なかったっす。今ですね、新しいことを始めたんですよ。きっとあなたも喜んでくれると思います。重彦さん、また昇格しましたよ。今は忙しくて働き詰めですけど、落ち着いたらきっと来てくれますよ。今日ね、重彦さんが新しい車を買ってくれって言うんですよ。ブーブーはこの前買ったばかりだからダメですよって叱ったらしょげちゃって。
こんばんは。あなたが言うように心の底からやりたいことやってると生きる喜びが湧いてきますね。何あなた、相談室にかけてくる。あなたも自分の本当にやりたいことをやったらどうですか。短く切ったスカートを履いて、で街を。短く切ったスカートを履いて街を散歩してください。あなたが一人でしたのと同じ格好でね。スカートは近所の目もあるでしょうから、とりあえず持って出て指定する場所で履き替えてください。この携帯に指示を送ります。同封したイヤホンで聞いてください。そしたら写真と音が間違いなく返します。こんなこそこそしたやり方しかできない人間の話を信用すると思ってるの？別にセックスしようって言ってるんじゃないんですよ。もともとやりたかったことをやれと言ってるんですよ。そしたら写真は間違いなく返しますよ。バカじゃないの？じゃあ見ててください。来ますよ。私やるから、私の方が時間あるんだから。いいのいいの、もうこれやりたくてうずうずして帰ってきたんだから。地獄に行きましょう。なんで私なの？なんで私なのよ？あなたが僕を生き返らせてくれたから。相談室で人物の写真は撮れないって言ってたわよね。嘘言ってたの？嘘なんか一個も言ってないですよ。変わったんすよ、あんたを知ってから。行きます。行ってらっしゃい。
まずは駅を5つ下ってください。公衆トイレは改札を出るすぐ前にあります。そこで例のスカートに履き替えてください。携帯ででもいいし、喫茶店とかでもいいからね。無理よ、やっぱり。自分の部屋ではいつもしてんのに。いつもなんかしてないわよ。一回だけしたのはあなたが。じゃあ、あなたは今年の梅雨に限ってなぜ突然そんな大胆なことをする気になったんだろう。何かがあなたの中で始まったんですよ。できないと思うからできないんですよ。人目なんか気にしないで、逆に見せつけてやればいいんですよ。そうすれば写真は戻りますよ。下着つけてないでしょうね。一人でしたのと同じ格好だって言ったでしては髪型はメイクはあの時と違うじゃないですか。見慣れてきた。まあまあいいや。改札出たらそのまま商店街を通過してデパートに入ってください。お客様の肌に合うと思う。それじゃあ、ちょっと待ってよ。それじゃあいよいよ電動こけし買いに行きましょう。欲しいんでしょ、電動こけし。買いに行きましょう。欲しくないわよ、そんなもの。買いに行きましょう。いやよ。せっかくここまでやったのに写真返して欲しくないんですか。ちょっと待ってよ、できっこないよ。あなたいつも言ってることですよ。自分の心の底に眠ってる願望は果たさなくていいんですか。
うち浮世いいよ。姉さん、さっきから店の前行ったり来たりしてるから、何だと思ったら、これ欲しかったの。窓がありますね。上の方ですよ。そこから買ったもの見せてください。すごいの買ったな。じゃあこれで終わりにしましょう。写真の場所は、いや、まだ終われない。心の底からやりたかったな。こんなもんじゃない。買ったもんつけて街を歩いてください。リモコンはトイレ出たとこに置いといてください。写真返して、返すって言ったでしょ。俺に生きる希望を貸してくれた人だから、どんな人かと思ったら自分のやりたいこともできない頭でっかちじゃないですか。実際のあなたは一番身近な夫の気持ちに入ることもできない。それでカウンセラーと言えるんですか。せっかくお父さんとは全然違う。酒も飲まない、女にだらしなくない、いいこと尽くしの旦那選んだはずなのに嫌になっちゃいますね。誰かとセックスするわけじゃないんですよ。心の底で本当にやりたかったことやるだけのことですよ。やってスッキリしたらどうですか。それで写真も戻る、いいことだらけじゃないですか。しましょう。すぐ先に八百屋があります。キュウリとナスとバナナあったら、バナナ一本ずつ買えるか聞いてください。殺してやる。もう包んじゃったよ。最初に言ってもらわないとダメだよ。はい、500円。最初の駅のトイレに来てください。写真を渡します。
なた。もしもし。もしもし。ちょっといい加減にしてよ。あれで終わりだって言ったじゃない。大事な話です。大事な話があるんだ。あんたの写真まだ持ってるぞ。全部返すって言ったじゃない。これ返してほしかったら言うこと聞け。騙したのね。騙したんじゃねえよ。出てきちゃったんだよ一枚だけ。バカ野郎。じゃあ俺の話聞かなくていいよ。とにかく医者に行ってください。どうも、メリーショップです。
ね。なんで私の病気が分かった？なんで分かった？やっぱり、そっか。素人の勘だから外れりゃよかったけどな。関連の本、半端じゃない数持ってっからな。何の？ガンだよ。死に方決めたかったんだ。あんたに買いそうになった写真見てたら、本で同じ胸のくぼみ見たの思い出したんだよ。見れば見るほどそんな風に思えてよ。はあ、なんてこった。電話相談室じゃ死にたいって言いながら、病気のことは何も言わなかったわよね。がんだったんだ。死にたい理由が病気だったら専門じゃないって切られそうな気がしてな。電話、はい、その様子じゃもう動けない。覗きは無理ね。言われなくてももうあんたに迷惑かけねえよ。あれは最後の願いだったんだ。体まだまだ動けるぞ。そう簡単に死んでたまるかっつんで。けどあの後自分が家で手に五寸釘打って腹が痛いの紛れかと思ったら両方痛え。それで許されることじゃないね。わかってるよ。バカ。どうせ死ぬんだから夫の心もつかめない、自分を解放できない頭でっかちのどつき眼鏡の女でもからかって死んでやろうと思う。死に方決めたなら余計なことせず、人に迷惑かけず、勝手に死んでくれ。話があるの。じゃあ胸を片方取らなきゃいけないの？でもそれで転移は避けられるの。なんでこんなことになっちゃったの？でも私大丈夫だから。お前よく平気だな。お前の胸が一つなくなるんだぞ。だからそうすれば私の命は助かるの。休んでて、ね、それから動物、僕アレルギーなんだよ。匂いも我慢できないの。相談してから買うべきなんじゃないの。
かりました。ええ、主人の母です。病院から電話がありまして、申し訳ないんですが今日休ませていただけますか。状況が分かり次第すぐ連絡入れます。あ、それからちょっとデリケートな相談相手がいて。ええ、その子です。連絡があったら柔らかくつないどいていただけますか。悪いね、こんな時にどうしても抜けられなくて。じゃあ仕事が終わったらなるべく早く帰ってきてね。いくら忙しくてもお通夜くらいなんとかならなかったの。亡くなられた日もちょっと顔出してすぐ戻っちゃうし。本当にあんな夜中まで仕事しなくちゃいけないの。葬式全部段取ってくれたからあれだけど、今日もギリギリになっていなくなっちゃうんじゃないかってヒヤヒヤしちゃった。仕事だよね本当に。辰巳凛子さんにメッセージです。今日は手術の日でしたがどうなされました。連絡を待って。ただいま。ただいま。お帰りなさい。なんだ、ここにいたのか。その後病院行ってるのか。うん。大丈夫なの。うん、切らなくていいことになった。本当か。うん、胸はそのままだから心配しないで。そう、それはよかったな。うん、大丈夫。大丈夫大丈夫。あなた粉末なんですね。僕は錠剤で飲んでました。うんこの匂いを消す薬。あなたも自分のうんこの匂い嫌いですか。僕も少し前まではそうでした。なんか親近感感じちゃうな。もしかしたらないか。何がですか。何でもないよ。何だろう。とぼけんな、写真だよ。え、なんでもないよ。見たんですか。なんだと。やっぱりそうなのか。おい、あのお冷やの味、トイレに行った後変わってませんでしたか。え、
そうです。妻です。妻の素行調査を、はい。はい、つもりだったんだけどよ、一度だけ声聞きたくてよ。ね。お願いがあるの。ちょっとあんた、ずっとここにいるね。何やってるの。いや、別に。別にじゃねえだろ、あんた。ああ、あちらのお嬢さんから部屋を覗かれて困るって被害届が出てましてね。すいません、その人のことは。しらばっかりでんじゃねえぞ、この野郎。じゃあ何やってたんだよ、こんなところで。ああ、見てたんだな、あの人。ああ、ほら、ほら。おい、ちょっと待て、ちょっと待て。おい、何逃げてんだ、この野郎。ほら、逃げてんじゃねえ、ほら。待て、君、真正面。ほら、おい。
だ切ってねえのかよ。動画撮ったんだ、写真。それ以上のこともしたのか。え、しただろ。リンコはこの間の人殺しの場所にもよく行くのか。どうでしょう、全部撮ってくれ。撮った写真残らず全部。僕も初めて行った時は驚きましたよ、この間の場所は。でも大丈夫、すぐに慣れますよ。あなた僕と似てるから。私が欲しいのは写真だけだ。本当に全部もらえるんだろうな。正面に紙袋が置いてありませんか。
こんなもんで俺が納得すると思ってんのか。俺はな、お前が凛子に送ったアルバムを見てんだよ。俺が見たいのは凛子の本当の姿全部だ。見たのか、あれも。じゃあそれで凛子の本当の姿全部だよ。脱げ、服。ひざまずけ。提案か。女がガンのおっぱい切らないのは。そんなことまで知ってるのか。あれは切らなくていいってことになったんだよ、バカ野郎。死ぬぞあの女。そっか、よかったな、お前のためにおっぱい切らないで綺麗な体で死んでいくんだ。醜く生き続けるよりそれはずっといいわな。その写真はあの人から頼まれたんだよ、あんたに渡すように。なんでだ、なんで凛子はそんなことすんだ。修道女に乳がんが多いのは禁欲生活のせいらしいですよ。一つあんたに聞きたいことがある。辰巳凛子は修道女か、辰巳凛子は修道女か。なんでお前が凛子の病気見つけてやらないんだよ。
くずめ、旦那の大好物だ。ああ、それは味噌汁に入れんだな。いいね。いいカメラ出てきたんだ。子供の時に作ったの。それであんたを撮りたかったな。じゃあそろそろ行くわ。私もすぐに行く。ここは地獄ですか？はい、そうですよ。じゃあ、そろそろ行くわ。私もすぐに行くわ。Mm-hmm.